猫をモチーフにしてひげの描き方を鉛筆を使って紹介します。これは先端が0コンマ8ミリの鉛筆です。この写真のひげの部分を鉛筆で描いていきます。紙はケント紙を使用しています。紙にくぼみができるようにやや強めに線を引きます。猫のアウトラインはマス目に合わせて下書きをしています。 A5 サイズのケント紙を使用しているので、マス目の大きさは15ミリ角の正方形になるようにしています。これが鉛筆で描いたくぼみの跡です。使用している鉛筆の濃さは 10B です。鉛筆の跡の垂直の線に沿って、最初は平塗りで薄く塗っていきます。猫のひげの線がだいたい浮き出て見えてきたでしょうか。次に同じ 10B でやや筆圧を強めにひげの線に沿うようにして濃く塗っていきます。からは同じ動作の繰り返しになるので、タイムラプスで早送り撮影にさせてもらいます。今回使用している鉛筆の濃さは 9B、10B、 そして薄い部分は目の周りですけども F、あとぼやかしには綿棒を使っております。電動消しゴムもハイライトの部分に使っております。今回使用したモチーフはモノクロトーンなので、黒い部分が多くて、10B でただひたすらハッチングで黒く塗って、重ね塗りをしております。写真の撮り方でコントラストがよく出ていませんが、実際はもっと濃く出ています。鉛筆でのひげの表現の仕方、分かりましたでしょうか。ご視聴ありがとうございました。